私たちは愛という名のもと親しみを込めてブラザーと呼び合っています。ヨーブラザー、白瀬ゴールドです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は、新しい情報が今いろいろ体験版 PTS ですかね、そっちの方で入ってきてますんで、まあ、そのお話をしたいんですけど、まあ、いろんな情報が入ってきて皆さんちょっと困惑されてると思うんですけども、 PTS に関しては細かい数字までは、表にして覚える必要はないんで、まあ、そこはちょっと割愛させてもらいます。で、まあ、スキルマンとかの話はまた後日にしたいんですけど、今回はクランと、まあ、レイドですかね、まあ、クラン、レイド、あとコミュニティ、まあ、この3つなんでお話しするかっていうと、まずレイドに関して皆さんご存知だと思うんですけども、レイドのディスカバリー難易度っていうのができました。このディスカバリー難易度っていうのは簡単に言うと簡単になったっていう難易度になってます。でプラスして普通のミッションと同じようにマッチング機能が可能になるということですね。なので今まではお友達とかを誘ってやったり、ヘリポートっていうのかね、ヘリポートのところで、まあ、勝手にこうナンパして連れてくっていうようなシステムでなんとか今度かやってたんですけども、今回はまあレイドに行きたいなって思ったらマッチメイキング、ヘリの方行ってマッチメイキングをして、まあ、会えると、やりたい人とマッチングされるっていうような形になってます。で今クランお持ちの方とかって人数集めとかで結構大変だったりとかして、まあ、古参のメンバーさんとかを皆さん連れていかないとレイド行けなくなったりとかで、結構なんつうんだろう、逆に大変なケースが起きてるみたいなんですよね。まあ暗めのために行かなきゃ一人空きあるからみたいな、まあ、そういう状態になっちゃってるクランがもしあれば、今回のディスカバリーの難易度の、まあ、レイドを使って、まあ、出会い系じゃないですけど、そこでいい人をこう集めればいいんじゃないですかね、クランメンバー。例えばマッチングにガッて入っていく人たちって、まあ、例えばレイドクリアした人たちがちょっとどんな感じかなっていくのが最初いると思うんですけども、基本的には、まあ、レイド行きたいけど人と一緒に遊べな、なんか集めらんなくていけませんでしたって人が、例えば4パの人たちがマッチで入ってきたりとか、まあ、クラン、大きいクランに所属してなくていつも一人でやってるみたいなのが入ってきたりするわけです。なので、まあ、こういうところにポッて入ってきた人たちを、例えば人数が8人クランとかで8人しかいないんですってところあれば、そういう人たちを積極的にこのディスカバリー難易度のレイドのところで、まあ、一緒にゲームして、あ、この人いいかもみたいな感じしたらクランに誘ってみたりとかいう、もうそういうなんか出会いの場みたいなところにね、していけばいいんじゃないかなって僕は思います。やっぱりゲームがね、まあ、発売された当初と違って、まあ、クランとかはもうクラン募集しても全然人集まんないと思うんで、多分、そのクランだけで行くぞみたいな風になった時に非常に困られてると。まあ、僕はもうレイドもクリアしたし、実はもう厳選とか他の友達とかとやりたいのになって思いながらも、クラメンのために頑張ってやってるとか、そういうのになっちゃうとね、やっぱクランはそういうレイドやりたい人もいれば自分のことをやりたい人もいるようなエージェントの集まりなんで、もう本当にフランクにいい環境を整えるために新しい人をね入れてやるっていうのが多分いいと思います。でなんでこんなことをお話したかっていうと、まあ、まだね情報確定でも出回ってるとかでもないと思うんですけど、タイムアタックって皆さんご存知ですか？タイムアタック進行状況のランキングの、このレイドの例えばオペレーションアタックワーズ、こうやってやるとずらーっとこうタイム何分でクリアしましたみたいな、こうタイムがこう今こう名前映っちゃった人すいませんね、はい、
ってずらーって何百位とかっていう風にあって、まあこう42時間とかもあのクリアされてる方いるんですけど、まあこういうのが一応あります。これはあの同じクランの人たちじゃなくても、クラン、いろんなクランの連合の人とかでも、まあこうやってランキングがあるんですけど、これもしかするとですね、クランメンバー限定のあのタイムアタックみたいな枠も出てくるんじゃないかなみたいな情報が入ってるんで、まあ今のうちね、もしあのそういうの興味ある方とかいたら、まあこのディスカバリーの難易度の設定のやつを使って、まあ人材集めとかもねしてみるのもちょっと面白いんじゃないかなと僕個人的には思いました。はい、でタイムアタックのお話の続きなんですけども、結構そのあのパソコン版で12分台とかそういうような記録であのクリアされてる方がいまして、まあ、その方々が、まあ、その攻略の仕方みたいなものをボンって出されるんで、もう結構タイムアタックがかなり熱くなってるというか、まあ、やり方をだいぶ覚えてきてるなみたいなところがあるんですね。なのであのタイムアタックって基本的にあのまあ、むちゃくちゃうまい人たちが集まってなんとかなるっていうような感じではなくて、その、まあ、トップでクリアした人たちのやり方をこう参考にして、それに近づけていくっていうのが今の、まあ、残念ながらコンシューマー CS 機ですねの主流になっています。だからパソコン版の人たちのタイムをこう追っていくみたいなことになってるんで、今そういう遊び方です、タイムアタックっていうのは。であのやり方さえ覚えてしまえば、そのレイド難しいのはなんで20分以内でクリアできるんだろうとかっていうふうに思われてる方とかいっぱいいるかもしれないですけど、ぶっちゃけやり方さえ覚えれば皆さんもあのトライできます。ということで、今僕が一緒にあのタイムアタックやらさせてもらってるあの方々とあの、まあ、一緒にレイドのタイムアタックをあのなんつんだろう、もう垣根なしでそのクランメンバーとかそういう垣根なしとか、そういう本当に向上心だけ、何の感情もなくても向上心だけで、まあパソコン版のタイムアタック勢を、まあ、抜いていこうぜみたいな人たちを集めたあのプレステのコミュニティ、 PSN のコミュニティをちょっと作ろうかなってお話になってるんですね。はい、なのでもしよろしければこう動画見て、あちょっと面白そうだなとか、あやってみたい、勉強してみたいとか、ちょっと自信あるけどなかなか人集まんなくて、俺うまいのに人集まんねえだけなんだよみたいな人もいれば、お伝えいただければね、一緒にあの行ってみたりとかもするし、まあそういうあのくすぶってる人たちとか、逆にもう自信満々な人とか、自分の力試してみたいなとかそういたら、ぜひあの声掛けいただければというところになります。はい、まあそのコミュニティ自体作りましたらまた動画でお話しさせていただきますので、ぜひぜひよろしくお願いします。で今日はこんな形のお話まあ、PTS のお話はまた、後日か夜か生放送の時に詳しくあのやらさせていただきたいと思います。じゃあぜひ、私の悪魔クランの方も募集かけてますので、ぜひよろしくお願いします。はい、でチャンネル登録と高評価の方、少しでも面白いなって思ったらぜひよろしくお願いします。あと私はあの Twitter の方と Instagram やってますんで、そっちの方の検索もしてフォローしていただけると非常に嬉しいです。ではまたお会いしましょう。バイバイ、ありがとうございました。どうもお疲れ様でした。ここで私からのお願いです。ではチャンネル登録ボタンをポチッと押していただいた後にベルマークの方もポチッと押してください。これでまた私とお会いできますね。ありがとうブラザー。